と、じゃあ自己紹介してみましょうか。はい、皆さん、私がこうやってほっぺたの子に手を置いたら、いいねって言ってください。そしてその後4回目、そんな私がって言ったら、チーナって言ってください。いきますよ。オンザファイルがいいね。元気でパワフルいいね。ずっと笑顔でいいね。そんな私がチーナ。はい、ありがとうございます。みんなに会えて嬉しいね。な、チーナこと、こんちここです。よろしくお願いします。じゃあ次、ルル。はい、皆さん、私が頑張って言ったら大きな声でルルって言ってください。それでは、いきますよ。歌もダンスも頑張ルル。元気に楽しく頑張ルル。今日も一緒に頑張ルル。はい、皆さん、今日は生誕祭ありがとうございます。17歳のルルもぜひ押してください。えい、はい、2人合わせて、あ、そこ、うん、okay、特別じゃない、千葉県最東端のアイドル、超新元気娘です。よろしくお願いします。あ、じゃあいきますよ。早速ですがね、いいの、早速ですが、ちょっとここでちょっと頑張って、ちょっと最初、あれじゃない、最初嬉しいやろ、やばいですね、17歳、うん、ここに最後、ね、それでね、うん、あの確かにいい感じ、ちょうど晴れそうな感じ、確かにね、はい、で最後にこれあれしよう、なんか記念撮影とかありそう、記念撮影しよう、うん、でそれでじゃあとりあえずね、え、絶対この先うおーってテンション上がるんで、あ、寒い、最初は、うん、いや寒いよね、うん、寒い、さっきの方が暖かかったよね、なんかそうみたい、あれじゃない、時代の流れやっぱ感じるよね、時代、うん、じゃあそれでじゃあ始めますか。はい、それでは調子は日本一は早く初日の出が見れるということで、皆さん聞いてください。サンライズオーシャン。そこからの景色疲れたら気づいちゃう、足を置いてやる、休み君の舞台場所、強い日が「始まる新年」
ありがとうございました。大丈夫でした？びっくり。でもね、絶対こっちからやるなって思ったんだよね。大丈夫だよ、なんか何もない。大丈夫だよね、はい。じゃあで、次はね、なんと本日限定ユニットの、あの、あ、次じゃないよ、ロッピーズがあるから。あ、そういうことね。準備で、そうですね、しねちゃんにね、はい、ちょっとレに向けてだよね。そうそうそう、あ、違う、あ、違う、それは違う、はあ、ルイに向けてじゃないみたいですけど、ルイに向けてっぽいけど、まあ、ファンの方にみたいな。あ、じゃあみんなに向けて。そうそうそう、みんなに向けてのね、ソロをね、練習してきてもらったので、はい、お願いします。はい、楽しみに。楽しみに、楽しみに。あの、大きい声で歌って。あ、了解、お願いします。大きい声で、了解。じゃあ聞こえないよ、たわ。バイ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 。じゃあ、おう、あれ叫んじゃった。うん、大丈夫、ちょっと怪我しないでね。うん、頑張って、頑張って。何が頑張って、うん、ちょっと一人だよね、一人。うん、一人でも頑張って。いや、本当に一人は初めてですね。なんかいつもいるもんね、そこで。頑張る。ごめんね。うん。寂しい？寂しい。ちょっと、大丈夫だよ。結構寂しいけど。あの、パーカー脱ぐのも性能いいよね。了解。そうですね。はい、じゃあ、頑張ってね。バイバイ。バイバイ。頑張るよ。はい、頑張れ、うん。どうしよう。いつ？じゃ、今じゃ、じゃあ、行くよ、皆さん。パーカーを脱ぐまで脱ぐ5秒前 5、4、3、2、1。 じゃじゃーん、ルイルイです。見て、作ったのはルイルイ。セーター T シャツ可愛くね。でもね、これね、これはおしゃれ。決して焦げたっていうわけじゃない。おしゃれじゃ、ほんとおしゃれじゃない。でも本当は焦げたじゃあこれを、セーター T シャツを着て歌わせていただき、いただく曲は聞いてください。AKB48 さんより桜の木になろう。
聞いてくれてありがとうございました。はい、そうですね、ちょっとね、桜がもうね卒業ありますけどね、春はね、このね終わりじゃなくてね始まるの季節ということで、まあ、ていうかなんていうんですか、本当はなんか桜を咲かせたかったんですよ、私たちの卒業の前に。だけどこの曲で桜を咲かせたかったん？あって言ったら、それをねスタッフさんにそういう思いを伝えたんです。そしたらよくわかんないって一言でくるめられて、ちょっとショックを受けたって話だったんですけどまあね、そういうこともありましたけど、まあ、まあ今チーネのこのね客席にはね皆さんのねあの桜が咲いたなみたいな、そんな感じ OK ちょっとオッケーオッケーオッケー、みんな理解して、チーネのよくわかんない発想をよくやれるんだけど、でそうですね、なんかだからそうで、これどう思う、これちょっとさ、チーネ自分で絵描いたんだよ、これすごくね、これすごいでしょ、かわいいでしょ、これじゃ本当は業者さんに頼もうと思ったんですよ。なんかツイッターで、あの T シャツに落書きするサイトありますかって聞いたら、なんかいいサイトがあったから、あこのサイトいいと思ったら、なんか15日以降みたいな、間に合わなかったらどうしようって思って、じゃね、もうテストやったんですけど、これが気がかりでしょうがなかった、どうしてもやりたくって可愛いでしょこれ、気に入ってる。でもねアイドルってね逆なの、ロディまあね、まあまあそこまで、おお来た来た来た、おじゃあこれで、まあね、ルイルイのマイクはそのままで、チーネのマイクをユーネにバトンタッチしたいと思います。チーネ客席でもあの沸いてるよし頑張りましょうかね。じゃあ曲、何、はい、歌うやつ言う、そうだね、一応言うとこうか、うん、アボカドじゃねえしとバルキーを、はい、ユウとルイのロッピーズで歌いたいと思います、はい、楽しんでいこうね、湧いてね、念願で湧いてね、湧いてね、湧いてね、お願いします、写真よりいいよよし、じゃあ行きますか、はい、ミュージックお願いします。いちごバナナ違うよ。
嬉しいです本当にありがとうございます。可愛いでしょ。どれぐらい？どれぐらい可愛いですか？ルイルイの次ぐらい。おお、ちょっとよくわかんない。申し訳ない。うん、やっぱ難しいね人間は。そうだね。まあね、楽しかったからね、いいんだよね。うん、いいと思う。そう、ユウもそう思う。大丈夫。バッチグー。バッチグーだね。ありがとう。よし。皆さんどうでしたか、ロッピーズ。ありがとうございました。今時間ってどんぐらい押してるんですか。もうやばい、来ないですね。キャンディ時間あるかな、ね、着替えてきていいですか。じゃあチーネとユーニャンのトークをお楽しみください。そうですね。ユウもやるの？一人？え、もうさ、一人やった。やった。もう一回ぐらい。もう一回一人。いや、待って、ちょっと待って。何言うんでね、ちょっと知ってる。なんか言ったんですよ、私が。トークの質問を振るから答えてねって言ったら、トークを振らないでって言われたんです。え、何するのみたいな。え、ちょっと待って、何するのみたいな。いや、じゃ喋んの。好きくないからさ。ね。なんかツボなんですよね。チーネの中でツボ。すごいツボ言うね。めっちゃ朝から元気でうるさいんですよ本当に。もういつもうるさくて、もうでもハハハハって感じですよ。もうね。超おいしい。でも言うにはなんかツボ。昨日からマジでさっきから言ってるから何がツボなのか全然伝わんないよみたいな。なんかなんだろうね、あれじゃない？トークの、うん、トーン、あ、じゃあトーン、うん、
トークのトーンじゃないね。トーン。ね、よくわかんないからちょっといいかな帰っても。ちょっとチーナちゃんちょっとどうにかしてくれる？本当に困っちゃうんですけど。ちょっと皆さんどういう対応してるんですかねこういう時に。ちょっとチーナちゃん。いつぶりかわかんないぐらいいつぶりかでですね。そうですよね。よくわかんないですよ。なんかツイッターではなんか知り合ってるから、はい、なんとなくなんかすごい身近な感じがしたんですけど、はい、なんかいつだっけいつだって会ったって話したよね。そう6月の千葉で会って。あそうだ。そう。それ以外それ以外会ってなくて。そうです。しかもなんだっけ千葉じゃなくて東金のステージでも一緒になったことあるんですけど、なんか忘れられてたよね。自分で全然忘れてないですよ。っていうかチーナのこと忘れたんじゃなくて自分が出たこと忘れたみたいな。いや違うんですよ。何違うんですか。どうぞどうぞどうぞ。ちょっと忘れてただけだよ。いいんだよいいんだよね。ちょっぴりだからちょっぴりバカなだけだからね。言ってたなんか、あ、じゃあ言ってたんですよ今日。昨日銚子電鉄に乗ったらどうでした。鬼怒川の海。あ間違えた。ねえ待って何を話したいの。ちょっとどうしてよ本当に。犬吠駅の、犬吠からあの海に行ったんですよね。あ海が超好きっていうこと で、ね、はい、でもメルハドに C って入ってないんですよね、うん、いや入れる意味あんのそれ。待って聞いたことないよ。海が好きな人でアドレスに C って入ってる人と身近にいますかね皆さん。あいるいる一人いたいた。さすがっすねあの人。さすがっす。やっぱ I like C にするしかないよ。 C じゃあ今すぐ帰ってくるから待っててくれよ。よくわかんないんだよね。いやいつの。じゃあそれで、ね、何なの、うん、海どうでした君が。あ海あ間違えたどこだっけ。犬坊の海。犬坊先の海は、うん、でとても綺麗でしたね。水がとても澄んでいて。そういいですね調子。超感動してくださって調子素敵だなって思いましたね。チーナとレイレイはなんかスタスタとポンポンポンと歩いたのに、わー海きれいちょっと待ってみたいな、わー海きれいちょっと待ってみたいな。いやだから本当に海きれいですよ調子ね。そう思いませんか茂原市民の方々ですよね。でレイレイとチーナの一言、今日住んでるね。もう調子慣れしてますよ感がめっちゃ出てくるから。昨日本当に綺麗だったんですよ、ね、めっちゃ綺麗だった、はい、ね、はしゃいできたよね。あ、来た。あ、来ました。かわいいな。よし、じゃあそれではね、ルイルイにバトンタッチします。はい、あ、待って、ちょっと間、でも間で喋る。ちょ、喋る。はい、皆さん、今日はルイの生誕祭に来ていただきありがとうございます。この衣装は着たかったので来ました。はい、頑張ります。はい、ありがとう。なんか緊張するやだな。じゃあ今日はここに来てくれた皆さんにありがとうの気持ちを持って、君にサンキューって言ったら歌います。マジです。それでは聞いてください。空はいつだって青じゃないけど、気持ちはいつも素直じゃないけど、
いるはずなのに君を遠く感じてすれ違うことが多かった。それでもつながることに難しさを感じない気持ちが一つになったって私は信じています。あなたは
でも時が過ぎ去り大人になってもこの場所が大きく変わったとしてもあなたは永遠に大切な存在です。一緒に成長し共に歩んできたけど、ここで活動してきたことは一生忘れないよ。ずっと一緒にいたあなたにとって私は一緒にねロッピーズをね結成した仲のあるユーニャンからねもうプレゼントがあるということであるということで、はい、どうぞどうぞ。絶対泣かないと思ったのよ。はい、ルイルイなんだよじゃあこれ言うからね。あ、後ろだったいや、ほんと不器用なんですけど見ていいの？まあ仕方ない、いいよみんなに見られるの嫌だね。今気づいたそのことに。ごめんな。こういうのもらうの感動するよね。そこでもない。間違えた。そうでもない。嬉しい。ありがとう。はい。喜んでいただけて。もうなんか絶対今日ね泣かないって思ってたのにさ。びっくりした。どうしたんだろうと思った。どうしたのみたいな、みんな。ありがとうございます皆さん。これでなんか悔いがなく16歳終わりそうです。ありがとうございます。そしてです。
ですね、なんと、まあ、これだけにとどまらずね、ファンの方からなんとね、昔からファンでいてくださる人たちからなんとプレゼントがあるみたいです。もういいよ、あれ代表者、あ、いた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 、ほら代表、ほらでしたか、ありがとうございます、ありがとう、嬉しい、まだ見ない。18じゃない、17だよ。見ない。ありがとう。ありがとうございます。いつもありがとう。嬉しい、皆さん。ありがとうございました。何何？その今さ決めんのやめよ。今決めんのやめよ。3人で回してさ。おめでとうございます。ありがとうございます。だからちょっと時間なくてあんま料理できなかったんですけど、ちょっと寄せ書きしたマグカップとお花なんですけど、喜んでくれたら。ありがとうございます。本当おめでとうございます。いつもありがとう。はい。恥ずかしい、なんかこれ。どうも、ミッカです。ミッカです。どうも。レレ、今日はお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。ちょっとタムさんとコメントがちょっと被っちゃいましたけど、うん、あんまし準備ができなかったので、うん、嬉しいです、はい、ちょっと気持ちだけ、ありがとう、おめでとうございます。これちょっと一言、一言なくて、お誕生日おめでとう。ありがとう。16歳は楽しみましたが、いっぱい楽しみました。じゃあ17歳はもっと楽しんでキラキラ輝いてください、はい、これからも銚子の街を元気にできるように頑張ってください。ありがとうございます。なんで泣かせに来るのはずるいぞ。ありがとう。なんかこんないっぱい、ちょっと前通ったらハウルっていうのを学習したけど、やっぱハウルと思うよ。ハウルなかった、よし。あ、ちょっとこれ、はい、あとお手紙、あ、あれ、ね、最後は吹っ飛ばしてた、吹っ飛ばしてたよね、ちょっとびっくりした。いやでもね、無理だと思ったよ、ね、これいいよ、あとでこうやって、じゃあこれマグカップと、ありがとうございます。ファンの一員ということで、そう、そう、今日のね、目標は世界で一番幸せになるだった、ね、バッチリいいですよ、それいい感じそうですね、いい感じ、泣きました。びっくりした、びっくりした、びっくりしたよね、びっくりした、びっくりしたね、もうやられたくない、なんか怖い、怖い、なんかどうしようと思って、もうここから降りて、降りようか降りないかって、すごい、あ、そう、ね、そうだから、そう思ったの、そこで歌うじゃん、だからなんかさ、そこにすごいね、かどうしようかなと思って、どうしようかなって、ね、やっぱでもなるなと思って、でもね、感動しました。 T シャツもありがとう、で、これだけど焦げた、焦げがね、いい感じの、やっぱその感じする、焦げがいい感じになってる、ありがとう。なんか恥ずかしいわ、これがね、飛んじゃうの、嬉しい。じゃあどうしよう、じゃあこれ頑張りしますので、おいよろしいね、調子で、あ、調子元気まする、待つしかねえね。